はい、皆さん、こんにちは。合唱団バルト指揮者の佐藤拓です。こんにちは。エストニアで、ベハカウペテテラプセバネマテセガコールの上田彩香です。よろしくお願いします。お願いしまはい、す。じゃあ今日は指揮者ラジオの第2回ということで、えー西村さん編作曲の夕焼け小焼けお月様という曲のことについてちょっとお話をうん、していこうかなと思います。まずこの曲は、2018年の8月にエストニア国立男性合唱団が来日公演、来日ツアーをした時にアンコールピースとして書かれて、で、日本で初演された曲ですね。で、西村さんのおそらく最後の作品、遺作そうです。だとうん、思います。で、国立男性合唱団の日本ツアーは西村さんがすごいずっとやりたいと思って、長いことこういろんな話をしてきたんですけど、ついにその公演にギリギリ間に合わなくて、公演の本当に直前に亡くなってしまったんですよね。なので本当に遺作であり、お別れの曲みたいな感じで初演されました。で、僕はこれ2018年の公演は長野県の佐久の公演を聴きに行ってて、で、その時アンコールでこの曲をやってるのを聞いてすごく感動した覚えがありますね。エストニア国立男性合唱団の、通称ラムと言いますが、ラムの団員もこう泣いてる人も結構たくさんいて、結構なんかこう、やっぱり曲の力もあるんですけど、やっぱ西村さんへのなんか個人的な思い出も重なって、すごく感動的な演奏になりましたね。で、そうですね。これは、私うん。は、すみません。はい、どうぞどう私ぞ。は、これ、ラムが日本公演に行くっていうので、あの、一応日本語が入ってるので、うん、歌詞の中に、なんかその日本語を見てほしいからっていうことで連絡が来て、で、そのリハーサルに行ったんですよね。うん、ラムのその日本公演の直前ですよね。それで、その時に楽譜が送られてきうん、て、こういう曲が、ね、西村さんが書いたって言って、でもうその楽譜を見た時に、うわあ、これはいい曲だなって、すごい、もうその時にもう見てすぐう思った。ん、で、やっぱり練習会場行って、最初聞いた時にもう本当、ね、こう、目が熱くなるっていうか、なんか、本当にこれはいい曲だなうん。って、すぐ思いました。これはじゃあもう、日本人では多分一番最初に聴いてる人ですね、彩香ちゃんが。この、そうかもしれないですね。うん。これは日本で演奏された後、エストニア国内でもおそらく演奏されてないので、このまね、まだとこう、ちょっうん。とね、埋もれちゃうかなと思ったんですよね、この曲がね。そうそう。ね、で、もうこの企画やるときに別に最初からこの曲をやろうとか思ったわけじゃなくて、なんか、うんうん。僕いいのないかなとか言ってね。で、日本語二人で。とエストニア語両方入ってるような曲とか言ったときに、2人ともこの曲が思いついて、うん、あれこは、れしかないみたいな。うん。うん。これは、日本語の夕焼け小焼けと、それからエストニアの、これはもともとは男性合唱のために書かれてるんですけど、うん。男性合唱曲のクーという、月というタイトルの曲を組み合わせた編曲になってますね。うん。でで、も素最初は、晴らしいことに、うん。うん、なんかそのメロディーも、なんかその曲の雰囲気とか持ってるなんかニュアンスみたいなものも本当にぴったりだし、うん、歌詞うん、の内容も本当に日本語とエストニア語でこう組み合わせた時にしっくりくるっていううか、もん、う、なかなかこのやっぱりエストニアと日本っていう国の音楽とかその合唱のこととかをちゃんと分かってる人じゃないうとん、できない。うん、そういう人じゃないと書けない曲。だからうん、本当に西村さんだったからこそっていうか、そのラムでずっと歌ってて、日本のことも知ってて、エストニアの合唱曲もいっぱい歌って、うん、もう本当によく知ってたから、西村さんだから書けた曲うん、だと思います。うん。そうですね。これ最初夕焼け小焼けから始まって、だんだん、そのクーという曲の歌詞が少しずつ滲むように入ってきて、で、うん。曲の中間もすごい盛り上がるところでは、一瞬全員そのクーのこのクライマックスのところを一緒に歌うんですよね。
おいさくらきるがすくうっていうのを歌って、で、また、夕焼け小焼けの歌詞が戻ってきて、最後の最後はみんなで夕焼け小焼けを歌ってるんですよね。空にはキラキラ金の星っていう歌詞を歌って終わるっていう。だからなんかこの日本とエストニアをこう行ったり来たりして過ごしていった西村さんの、まあ、人生というか、で、最後はこう日本に戻ってくるっていうようなストーリーも少し感じられて、なんか、で、その日うん、本に戻ってきた最後の最後に隠うん、されたメロディーが。そうですね。これはね、これはエストニアに詳しい人でないと気づかないし、エストニア人なら100%気がつきますね、これはね。最後の最後に、エストニアのある曲のメロディーがこう、現れると。で、これは本当にまさに西村さんでしか思いつかない発想だなと思いますね。日本、それを知ってて、この曲を聴くとすごい感動になると思います。その話も今しときますか、その曲。そう、まあ、そうですね。話すと長くなりますから、またそれは違う機会でやりましょうか。これはでも本当にそこに、ここのギミックがすごいね、日本と、まあ、ふるさとっていうことに対する思いが、なんか音楽に凝縮されてる瞬間ですね、あの瞬間はね。はい。で、これはもともと男性合唱版しかなかったものを、今回、上田さんが混声合唱に編曲してくれましたけど、まあ、ちょっとその辺の裏話みたいなものを聞きたいんですが、どんな感じで編曲されましたか、これは。そうですね。なんか裏話っていうか、なんかまあ結局、このもともと一番最初にこの男性合唱の楽譜を見ると、うん。結構難しいんですよ。うんうん結構難しくて、で、やっぱり男性合唱の、やっぱり、ね、プロの合唱団のために書かれてるかうん。うら、ん。なかなかこう普通のね、アマチュアの合唱団が歌うのは結構大変なんじゃないかな。うん。転調とかもね、あったりとうかするん。し、んで、まあ日本語とエストニア語とあってってやって、で、なんか最初どうしようかなとか、簡単なね、なんかその、まあ普通の混声合唱版にしようかなとか思ったけど、まあ、結局このプロジェクトがあるっていうのもうん。大きかったので、まあ、せっかくだから、なんか、何、二軍の合唱のためのっうん。ていうか、そういう風にしたらいいんじゃないかなと思って、で、まあ、一番最初だから、結局、このもともと西村さんが書いた楽譜の中から、日本語の部分とエストニア語の部分に完全にこう分けて考えたんですよね。うん。で、まあ、第一コーラスが、なんだ、日有益本語の声からね。う夕焼ん。け小焼け。で、第二コーラスが、エストニア語のうん。空を歌うっていう設定で、考え始めて、で、なるべく、もう本当に西村さんが書いた音とか、うん。響き、そして多分彼がイメージしたであろう響きとうん。か、あとはまあ、横の結構ね、こう見てると、もう本当に各パートに美しい旋律がこう散りばめられてるっていうか、だからなるべく本当にその旋律を横のラインも崩さないようにと思って、うん。なるべくオリジナルの、響きがそのまま聞こえるようにっていうことを考えて、やったつもりなんですけど。はいはいはい。これは実際こう楽譜の第一項というか、初稿が出来上がった後に、一回こう2人で録音をしてみたんですよね、その楽譜に合わせて。で、録音そうそうそう。して、で、もう楽譜に入力した機械の音だけだとわからないので、一回歌って、その歌ってみたものを聞いて、あれ、これちょっと違うかなっていうところをまた直してもらって、で、音の配置を変えるとか、あと、まあ、シンプルにしてたところをよりこうハーモニー、厚くして、原曲のハーモニーからもう一回引っ張ってきてハーモニー付けしたりとかっていうことを結構やりましたね。何回もやっ結構、て。やりましたね。なんかやっぱり思ったのは、やっぱりその男性合唱の響きのこの響きの配置、このうん。よく音が響きやすいみたいな、うん。この配置と、やっぱり混声合唱でっていうのと、やっぱりだいぶなんかやっぱり違うなうん。うとん。思って、なんか最初、あれなんか調整変えた方がいいのかうん。なと、うなんん。かやっぱり書いてると、ちょっとね、なんかどうしても
西村さんが多分、ここテノールで、うん同じ、例えばミの音とかでも、うん。ミー、わかんないけど、なんかそういうの、男性、テノールが歌うのと、アルトが歌うのと、うんうん。やっぱりもう楽器が違うかうんうら、ん。イメージ違うじゃないですか。で、うんうん。ソプラノがまたそれをオクターブ上で歌うとしても、なんかやっぱりちょっと違う。うんうん。だからなんかそういうところがちょっとね、難しかったけど、まあでもやっぱり調整変えると、やっぱりまた、そのね、腸が持ってるこのカラーみたいなうんうのも変わってん。くるし、まあでも結構ね、いろいろ、まあ本当、たくさんにはね、これ直して、あれ直してとか言ってね、大変だったけど、まあ、結局いいところに落ち着いたのかな。そうですね。音は結構安定してなるし、歌いにくい部分がなくなったかなっていう感じがするので、やっぱ旋律的に歌える、全パートそういう風に歌えるようになってるかなと思います。でも、組み合わせると結構複雑なというか、おっていうハーモニーになるところがあったりして、その辺はやっぱり西村さんのこだわりを感じますよね。そう、うん。もう、やっぱり作業してる中でしか多分わからないというか、うん。ここ絶対こだわってたみたうんういなのとんか、見えてくるんですようん。うんうんうね。ん。だから、この音はもう絶対入れないといけないなとか、ちょっと難しい、だから、まあ、難しくてもラムは歌えるから多分書けるっていうのがあるけど、うん。アマチュアが歌うってなった時に、まあ、誰でも歌えるっていうことを考うんうん。えた時にっていうこと。なんか、ここの音ちょっと難しいけど、でも入れないとなとうんうんうか、ん。ありましたね。あとはなんか自分が歌ってて、うん。なんか、なんかね、音違って歌ってたりとかあったじゃないですか、なんか。あ、そうね。なんかだから、流れでいくと間違っちゃうっていうところはね、何箇そう、所かあるんね。ここのハーモニーとか、ここのなんかこのハーモニーの移り変わりとかちょっとなんか難しいというか、意外なところなんだうなとか、ん。そうそう。やってる中での発見がうん。多かったですね。いや、でも本当にいい編曲に仕上がったんじゃないかなというふうに思います。だといいんですけどね。ええ。ちなみに1軍より2軍の方が音取り大変です、この曲は。そうです。転で、調のね、なんか、役割を結構2軍が担ってるんですね。そう、ハーモニーのね、うん。パートをやっぱりなんか、そんな感じがします。あとは、なんか思ったのは、エストニアのクーっていうところ、なんかなんだろう、夕焼け小焼けに比べて、なんか響きが熱い感じがうーするっていうん。うん、か、うんうん。うん、なんかそこら辺も、もしかしたらちょっと日本とエストニアの曲の違いみたいなのがいい感じで絡まってるのかうん、うんうんうなみたいなん。感じはありますね。確かに。なんか、あえてこの夕焼け小焼けと元の空ってやつをはっきり混ぜるんじゃなくて、なんか混ざらなくてもいいからそのままぶつけちゃうみたいなところも結構あって、それが面白いなと思いましたね。これ結構西村さんの作曲の特徴の一つだと思うけど、なんかうん、あえてぶつけちゃうっていうのを結構好んでやる傾向があると思いますね。うんうんうん。といった感じの曲です。機会があればね、ぜひ原曲の男性合唱の録音がもし手に入れば皆さんに聴いていただきたいと思います。ラムが演奏したものですね。楽譜は私も、彩香ちゃん持ってるので、希望があればぜひ、見せたいと思いますが、めちゃくちゃな音域です。もう男性合唱なのに。めちゃくちゃな音を出させられますね。はい。では、指揮者ラジオの第2回、夕焼け小焼けお月様の解説というか、お話でした。また次のネタがあればそこでお会いしましょう。では、今日もありがとうございました。はい、ありがとうございましはーい。た。